自然に歩いてね、はい、で目いっぱいまで行ったら U ターンしてこっち戻ってきて、はい、こっち戻ってきて、これどっち、左が痛いのかな、左が痛いです。そうだね。どうですか、あ、痛みが、なんか歩けますこっち見て歩けますね、さっきと違うでしょ歩き具合、はい、ここがなんか収まってるみたいな感じです。そうそうそう、よう来たねオッケー、はい、3回目のヒアルロン酸をやるときに、うん、まだ炎症で熱持ってるね膝って言われました。四十肩になったのは右、四十肩肩上がるようになったの、上がらなくなったのは右です。右やな、はい、はい、下ろして、はい、これね、右が降りて降りない、わかる、はいはいはい、でね、まあこれちょっと膝痛めてるけど、指伸ばして、はい、これがまっすぐなんだよね。あ、そうなんですか。こんだけ、辛いでしょ。だからこっちは楽やけど、こっち行きにくいのわかるよね、はい、で、人の体ってのは関節の動く方向とか全部筋肉によって決まるんだよね、はい、で、今度膝を、で、この右肩が痛めた時は外傷とかなくて自然に使ってたら痛くなってきた。そうです、そうです、そうだよね、はい、でね、もう一回膝伸ばして足上げて、膝伸ばして、うん、はい、はい、で今度左下ろして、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 うん、こっち、これ上がらないね、はい、ちょっとちっちゃいです、はい、はい、じゃあね、うつ伏せになってもらっていい、はい、そうそうそう、で首をね、左向いてみて、こっち出た、はい、今度右向いて、これどっち向きにくい、こっちが向きにくいです。こっちの方が回ってない、出たって回ってます、つくでしょ、はい、これ。こっちはつく。ごめんね。いや、つくよね。はい、こっちやって。こっちがきつい。つかんよね、はい。右が向きにくいよね。はい、これは歪み。あ、だから自分の位置と実際の差が歪みなわけ、はい。でね、関節は骨と骨が筋肉によって引き合って動く方向と角度決まるんだけど、はい、力抜いててね、はい。もうこれで痛い？大丈夫？膝がなんとなく歪む。なんとなく。はい。でね、これ背骨と足の線まっすぐさ、ここなのよ。だからこれが正しい位置、あ、こんだけずれてるわけ、はい、無意識にこれだけ体がねじれて、はい、関節の動く方向と角度が全部ずれちゃったわけ、はい、で左曲がって、まあ、右ここで曲がらなくなる、はい、左これで一緒、はい、こっち曲がるけどこっち曲がんないんだよ、あ、これが壊れ方、はいはい、じゃあ今から整体しますね、はい、はい、人の体っていうのは、はい、実は振動が勝手に動いてるように自分の意思で動いてるんではなくて無意識に体をコントロールしてます、はい、だから体温とか血圧とかね、はい、で食べて消化して排便排尿全部自動的にやってるでしょう、はい、その世界がうまく回ってない、はい、その世界がうまく回るように今刺激を入れてます、はい、はい、これで足を上げてみましょう、右膝伸ばしてあげます、はい、左さっきとどうでしょう、少し上がります、上がりますね、はい、はい、伸ばしてください、じゃあ目開けてみて、今度ね、はい、これも刺激なんですよ、この刺激を受けて患者さん自身の治るシステムが働くわけ、そして体が本来の状態に戻ろうとします、はい、これでもう一回足を上げてみてください、はい、反対です、そうすると手がですね、はい、こうさっきより上がるのが分かります、あ、分かります、これで揃ってるわけ、これさっきこうなってたから、あ、でこれ120度以上ってのはこの骨盤から背骨の両サイドこう筋肉ね、はい、ずーっと来てるわけ、それでさっきこうずれてたわけ、はい、これが揃った状態ですよ、でこうするとほらこんだけ手が下りるでしょ、分かるよね、はい、はい、じゃあこれでうつ伏せになってみましょうか、で顎をついて首を左向いて寝てください、もう元気だね、右向いて、どうです、さっき違うでしょ、だから自分で動くとか運動とか自分の意思する以前
心臓の動いとる世界が整ったから、同じようにもだいぶこう首回るわかるでしょ、はいはい、顎をまっすぐして、でこうすると今耳たぶと顔をくるくるだけで膝がこんだけ曲がってきてるわけ。はい、でここ両サイド触ってみて、ここ隙間さっきコーナーとったわけ、こんだけ揃ってるわけ、これが人間の治る力なわけ。みんな依頼すぎてるの。どうですか、歩きやすいです。最初と全然違います。全然違う、うん、ここから引っ張ってこうちゃんと前に押し出してくれます。素晴らしい、はい、よかったです、はい。